して、こんばんは。自称イケメン親父バンド、スコッチ&ファイルでございます。最後の演奏となりますので、最後までお楽しみいただきたいと思います。まず1曲目を、今のは BGM 的にはサマータイムという曲を聴いていただきました。それでは早速ノリノリのラテン音楽からペルスプラドラグダムの名曲キエンセラ聴いてください。主題曲を聴いてください。
3曲目は、きっと皆さんご存知だと思いますが、ロクデラシという曲、これは越路吹雪さんが、歌手を目指していた、お父さんの仕事の関係で新潟の奥深い、方へ、引っ越しをされたそうで、夜になるともう 寒く吹雪も起きる。そして越路吹雪さんがいよいよ歌手デビューする頃、そのお父さんがですね、名前を付けようと、越路っていうのは今あれですけども、その当時は新潟ですから越後吹雪という名前でどうだろうというようなことが一番最初だったと思います。でその後レコード会社のは越後吹雪というのはちょっとということで、レコード会社の方で越路吹雪というふうに名前が決まったんです。これ本当の話だと思います。それでは聞いてください、ロクデラシ。
構ちっちゃな長きこれボンボっていうんですけど、ちょっとね引っ張りすぎると手間かかっちゃうんで、ね、鉛筆より重たいものをまた持ってことがございます。続きましては昭和38年の歌謡曲で、実はもうお二人ともですねもう亡くなっちゃったんですね。先にお姉さんなのか亡くなって、去年妹さんでしたっけかね、亡くなっちゃいました。それでは聴いてください。ザ・ビーナッツ、恋のバカンス。ため息の出るようなあなたの空気づけに甘い恋を夢見る乙女心よ、金色に輝く熱い空の上裸で恋をしよう。意外と今4曲連続で早い曲を聴いていただきました。この私どもこの演奏曲順番を聞いたのがあれ、僕早い曲からやろうということは親父バンドですので、ですね最後の方に早い曲やるんですね。この前うちのバンドマスターが手つっちゃってベースギターがどうもベースが聞こえてこないなと思ったら手つっちゃってたんですね。まあ、そんなことから、なるべく早い曲ということで、大体半分ぐらい終わったんですけど、簡単にメンバーを紹介させていただきます。こちらスコッチ&ファイブのバンドリーダーの渡辺でございます。でさっきもビートルズのバンドの方がやってましたけど、実は彼が使っているベースギターはポール・マッカートニーが使っているベースギターと同じメーカーのギターでございます。値段は分かりません。それから、フルート山本と申します。プロでございます。あ、元プロです。ございます。フルートの他にベース、キーボード、それからサックス、いろいろと楽器がでした、非常に頼もしい先輩でございます。山本でございます。サイドギターの梶川でございます。関西生まれで会話はいつも出てくるのは関西版でございました。ところがですね、仕事が海外が多いものですから、先日も中国、これからインドを行ったんですけども、生意気にもイタリアのフィレンツェなんて言ってですね、スパゲティを食いながらセニョリータを口説いたという、だから言葉を非常に詳しいんですね。中国語、インド語、ただ口説く言葉だけはよく覚えてきそうでございます。サイドギターの勝川でございます。それからドラムの須藤です。愛称はジロさんでございます。今お客様から見えているこのギターは
実は新車が買えるほどの値段のドラムでございます。大変なものでございます。それからキーボード引田と申します。建築デザイナー、それからボランティア、それから今はもうないんですが、銀座の日光ホテル、ホテル日光だっけ、そのラウンジでキーボードで演奏していた、こっちもプロでございました、そして女性のボーカルヨーコでございます。なんと秋田生まれでイブリ学校が好きなんだけど、スペイン語英語が上手い女性ボーカルでございます。で最後は MC とパーカッション、そしてボーカルのデール・アンドでございます。イベント、それからプロデューサーをやっております。それから今日は今いないかな、リードギターというかこのイベントの裏方をですねやっていただく、今ビール飲みながら今日はキーボードのオペレーションをやっております。前島というのが今ビール飲みながらいますね、ギターのアレンジがとても上手でございます。もう一人若い女性のボーカルがおりますけども、仕事の関係で今日は新潟に行っているということでございます、まだまだ暑い日が続いていますけども、次の曲は秋にちなんだ曲を聴いていただきたいと思います。聴いてください。オータムニュースカレンダー。
フランス語両方で、まあフランス語って分かんなくてもなんか日本語と違うな、そんなことは分かっていただいたらいいかな。お金を聞いていただきました。次の曲というのは去年リオのオリンピック開会式で流れた曲で、日本は確か金が12個を取って合計41個のメダルを取ったと思います。ここで開会式で演奏されましたイパネマの娘という曲を聴きます。聴いていただきます。これを茨城弁で言うとイパネマの娘って
1958年、ベネズエラの作曲家で、ホセマンソ・ペローニという方がございました。なんかペローニというと、スパゲティのペペロチーノみたいな名前でございますけど、あ、笑っていただきましたね。受けましたね。ペペロチーノね。まあ、そんなような作曲家の方が、オリエンテカフェという曲を作曲しました。これを日本に輸入をいたしました。そして歌ったのが西田幸子さんのコーヒーランド。シャワー浴びてる後一瞬ね余計なことを考えちゃいました。すいません。それではアンコールいただきましたので
星が深め、こういうこともあるんです。
この笛、鳥の鳴き声で沖縄行ってね、たまたまこうストリートミュージシャンが勝ってしまいました。とても良い声で、続きましては今年の4月に、引退をいたしました浅田真央ちゃん。2、3日前にアイスショーか何かで滑ってました。浅田真央ちゃんが中国大会で優勝した時のショートプログラムの曲、素敵なあなた、バーリミフィッシャー、聴いてます。あ、ごめんなさい、順番間違えましたね。早く帰りたいもんで順番飛ばしました。ちょっと彼女の歌でございます。ラテンの曲で、ベサメブーチェを聴いてください。この曲というのは16歳のメキシコの16歳の女の子が恋人いたして、キスをして、もっとキスをして、今夜が最後かもしれないからというような思いで作った曲でございます。こんなことを言って見てもらいたいもんだけどね。ねえお父さん、社長、ほんと羨ましい話だ。それではそういう羨ましいな、ね、曲を聴いてください。目覚めのうち、中国大会で優勝した時のショートプログラム、
素敵なアーティバイミスティスチもし何もなければ最後の曲です。皆様にお任せいたします。今年の七夕祭りを飾る最後の曲でございます。最後の曲はフリオ・イグレシャスが世界の女性を取り込みしたという曲でございます。 Begin the Begin。
してありがとうございました。
最近は海洋曲とか夏目の方などいろんなところで呼ばれてパーティーなんかで演奏しますけど、お年寄りの方やっぱり高齢化なんですね。中高年の方はだいぶこうお客様が多くなりました。ちょっとじゃあそういう曲もやってみようかなということで、うちのバンドマスターがですね、ディック・ミネさんの旅姿三人曲、これをですね、家ってもう声がかかりました。この旅姿三人男っていう夏目をですね、だいぶアレンジをいたしました。だからカラオケで歌う旅姿三人男ではないんですけども、ちょっとアレンジをして聴いていただきたい。でついでに私もね、だいぶアレンジをしました。というのは1番2番の歌の後にですね、実は都政人のヤクザの工場、これをちょっとね仁義を消してもらおうかなと、この間にちょっと聞いていただければと思います。それではラストソング延長旅姿三人男。最後手拍子お願いいたします。港で明日
かりありがとうございます。清水の次郎長大山とお見受けいたします。早速のお控えありがとうございます。ご総計330取り分けまして吟味を発します。お祭りお目にかかります。手前勝負は関東武蔵の国でございます。武蔵の一宮大宮で背負って盛大に声高に発しますのはラッピアへの容赦でございます。次はスコッチ名は最後と申します。人呼んでイケメン親父バンドスコッチ&の最後でございます。育成MCにおかれましてはマッチバッタンザックバランにお願い申し上げます。Thank you.